このパッと折れるやつはいいんだよ。最初にちょぼっと削るらしいんだよね。これでビシッて走るやつ。ああ。削るやつもある。そうそう。最初になんか削って粉を落としとくみたいな。おお、面白い。いるようになった。すっげえ。一発で作るかどうだけやん。多分なんかモフモフの朝やったっけ、なんか毛モワモワのやつを見た置いとった。代わりあかんねやん。かな、もっとしやすいやつやったかな。ティッシュ。お、めっちゃ焦げてくる。すげえな。焦げてくけど火がもつか。あ、ついてきたんちゃう？ちょっと待ってきた。だんだんいがんでくる。一回はつけたいんやろ、それで。なかなか難しいもんやな。難しいな。あ、ついた。おおお、すげえ。おお、ついた。すごい。すげえな。すげえ。